この度新メンバーを募集します。番号を呼びますので、その方は、この後すいませんお帰りの支度いただいて、退室ということになりますのでよろしくお願いいたします。それでは、脱落者です。劇場版ご機嫌帝国オメガ。今日は劇場版ご機嫌帝国新メンバーオーディション合宿審査の第2弾ということで、いつもご規定がボイストレーニングをしていただいている斉藤由紀子先生に来ていただいて、合宿で実際ボイトレをしていただいてその様子をもとに審査するということをしましたのでご覧いただきたいと思います。ですが今回ですね、この審査の、ボイトレが終わった後1名脱落者が出ます。あっ、オーノー、やったー、オーノー。何これ、ボイトレ後にね一応脱落者が出るということで、今回の合宿審査ではこのポイント制でスタッフとメンバーが審査して最下位だった方はタイミングタイミングで脱落していくというシステムがあります。すごい、ね、心苦しいんですけれども、うん、そういうシステムをちょっと取らせていただきました。というわけで、本当に由紀子先生にはいつも通りご規定がやってるようなボイトレをやっていただいたのでそちらの様子をご覧ください。イエーイ。ボイストレーナーの斉藤由紀子先生です。今日は、合宿審査ということなんですがボイストレーニングをしていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。歌を歌うっていうことに関してやっぱりアイドルになりたいって思う以上やっぱり努力しないといけないと思います。今まで歌を習ったことがある人いますか？じゃあ家で練習したことがある人。例えば自分が目標としている人でいると思うんですけど歌でね、その歌もその目標としている人に対してどうやって、上手に歌えるかなって考えたことがある人いますか？了解しました。基本的に歌ってメンタルがめちゃめちゃ出ます、とっても気分がいいとか体の調子がいい時って声がよく出ない？出るよね。でもなんか戦後落ち込んでる時とか風邪ひいてる時とか全然声出ないよね。それでもやっぱりメンタルを整えることができる人が正直歌上手になりやすいです。そういうのも含めてメンタル強化、あとはその体力作り、ご規定のみんなっていうのはコンセプトあるよね。はい、何でしたっけ？ステージ上のコンセプトはあるあるとか面白をの歌詞をクオリティの高いパフォーマンスで、キャッチーな楽曲で届けるっていうのがコンセプトです。聞いてた人お。あ、ちなみにだけど先輩方めちゃめちゃストイックだからね、もし受かった時にはですね多分人の倍じゃないね、何十倍も練習しないと追いつけないと思ってください。努力家しかいません、ご規定にはね。そんなことを考えながら今日いろいろ盗んで帰ってください。はい、はい、はーい。私にわかる自己紹介します。はい、ちょっとでいいから。エントリーナンバー117番、はい、メガタプリンティー機講師です。至って普通の会社員です。よろしくお願いします。はい、お願いします。よろしくお願いします。得意な曲は、合唱曲です。合唱曲、旅立ちの日にとかです。なるほど。苦手な曲は、あんまり曲知らなくて、男性の低い曲がちょっと苦手です。低いキーが苦手。はい、はい、了解しました。じゃあ普通にいつも通り歌ってください。はい、はい、はい。Yeah.
ていただいたので、今から先輩方がやってるレッスンをねちょっとかじらせていただく、時間的に全部は無理なんだけれども、吸うのもブレス、吐くのもブレス、リズム、ここ大事、ここでまた100吸うっていう練習をしてください。いきますよ、はい、ワン、ツー、ワン、ツー、シッ、だからグッバイ、グッバイ、自由じゃない。で、肩上がらないようにね、吐いて、もう苦しいっていうぐらい吐き切って、全然みんな苦しそうじゃないからまだできるじゃない。はい、吸って、はい、吐いて、頑張ってよ。はい、はい、もうヘトヘトになって帰ってくださいね。はい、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 でいきますよ。ラップでお願いします。ブレスもしっかりね。ワン、ツー、ワン、ツー、シッ、だからグッバイ、グッバイ、自由じゃない、命なんて君じゃない、グッデイ、グッデイ、リクチューじゃなく本能で手を伸ばせ、叱って奪って引っかいて最後抱きしめて、ずっと
大丈夫ね。どうでしたか先輩方。はい、あ、なんかすごい最初の頃と全然違ってすごい声が出てて、なんか一緒にステージに立つ絵がちょっとイメージしやすくなりました。よかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。今日はちょっとの間でしたが、まあ、アイドルっていうところはね、あの今簡単に入れそうに見えて、ご規定に対してはめちゃめちゃハードル高いと思います。私はめちゃめちゃプロ意識が高い人たちなので、もう本当にちょっとでも自分の心が緩んでしまった時に、とってもなんていうのかな、ご規定に入ったことによってこう崩れないように、なんていうのかな、なんて言えばいいのかな、なんかプロ意識高すぎるのよ私の持ってる生徒さんの中で一番高くて、常に前を向いてます。だからちょっとでも後ろ向きな自分がいる人はすぐにでも前向きに全部変えられるようにして、それを声に出して歌に落とし込めるように頑張ってみてください。はい、はい、じゃあ、私のレッスンは以上となりますが、大丈夫ですか。はい、大丈夫です。ありがとうございます。じゃあ挨拶で終わりますか。はい、はい、劇場版ごきげん帝国オメガ、本日はありがとうございました。ありがとうございました。頑張ってください。ありがとうございます。じゃあ皆さんを一回別室に行っていただきますので、はい、の後について。はい、はい、ありがとうございました。失礼いたします。頑張っているし、いる感じはあるから、そこで折れなきゃいいかな。はい、はい、ありがとうございました。午前中の審査と、そしてラジオ体操とボイトレレッスンご参加いただきました。本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ちょっとすみませんね。こちらに行きましょう。で、我々も本当に皆さんの、所作だったり歌唱の部分なんかを見させていただきまして、全員で話し合いまして、ここでちょっと1名だけ脱落する方が出てしまいましたので、その方をここで発表させていただきます。はい、じゃ番号を呼びますので、その方は、この後すいませんお帰りの支度いただいて、退室ということになりますのでよろしくお願いいたします。それでは脱落者です。失礼します。失礼します。失礼いたします。失礼いたします。失礼いたします。合宿審査のボイトレが終わりました、はい、終わりました、はい、ということで、いや結構がっつりやってましたね。いやもうめちゃくちゃ、いや普通にうちらがやってるレッスン、ね、レッスンをやっていただいて、しかもめちゃくちゃ勉強するまなしでやってたよね。え勉強するしてたからめっちゃなんかもう超勉強してると思って当たり前でしたよ。もったいないでしょ、ただぼーっと見てるともったいないから。いや僕は逆に候補生の人たちを 見させていただいて、見つつ自分も習ってたから、習ってた。いやいや重要な姿勢なんだけど、いや偉いなと思って見てたよ。
そう、はい、あのいつもねボイトレしていただいて、はい、彦先生に来ていただいて、はい、今日はボイトレをして、はい、2時間ねがっつりやっていただいて、がっつりだったね、はい、一応このタイミングでスタッフとメンバーから、はい、ポイント集計して、うん、1名脱落というね、はい、自覚していただいたんですけど、そうなんですよね、ちょっと残念ですが、はい、いや残念、本当に心苦しい、いやマジでそう、本当に心苦しい本当にごめんっていう気持ちはあるんですけど、はいはい、今一応今回そうだ、でもそもそもあの2名ちょっと欠場というか辞退の方がいて、10名ですね、10名いて一応このタイミングで1名ちょっと脱落っていう感じなんですけど、はい、パンカコフラガールちゃんが脱落という形になりました。そうですね、はい、はい、一応これスタッフさんもメンバーさんも、まあ、割と理由は同じで、うん、とにかく声がちっちゃかったのと、そうですね、そうね、あんまりちょっと存在感が若干薄かったかなっていう、うん、みんな結構やっぱり返事とかもはいみたいな感じで、そうだね、やっぱ挨拶大事だよって、うん、一子先生の教えがあってからはすごい声もめちゃくちゃ出てたんだけど、うん、ちょっと一番声がちっちゃくて、そうですね、あんまり変化がなかったかなっていう、まあちょっと重要なところですからね、まあちょっとその やる気っていうかやってますっていうアピールまでやんないと伝わってこないですからね、うん、その辺が本当にこの1回のボイトレでどれだけ変われるかっていうのをこうもし今後ね入ってご規定やるってなったら、うん、この1回をどんどんずっとずっと繰り返してちょっとずつちょっとずつ成長していくわけだから、うん、やっぱり変わる人は1回のボイトレで全然変わるし、うん、結構変わってたじゃんみんな、いやすごかった、全然、うん、す本当にあボイトレマジすげえと思って、うん、彦先生マジすげえと思ったんだけど、うん、すごかったね、結構最初声震えちゃって、彦先生喜んでた、うんうん、最初ね声震えちゃってる人とかも、うん、結構あのボイトレ発声やって息を吐いてっていうリズム取ってっていうのをやったら声震えなくなったりとか ね、すごいね、本当にすごい、なんか全然聞こえなかったのに聞こえるようになったりとかね、そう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 、リズム感も変わってたし、うん、だいぶね、最初は結構その何もやってない状態でワンコーラス歌ってもらった時は結構あーちょっときついな大丈夫かなって、一緒に歌うってなるとやっぱり今のご規定のメンバー結構声出てるからみんな、うん、多分一緒に歌ってないと思って圧でね消えちゃうんだよね、そうだね、だから大丈夫かなって思ってたけど、結構ボイトレしてもらったあとはすごい声出てたから、あなんか一緒にステージに立つ絵がちょっと見えそうみたいな、やっぱ学ぶ姿勢みたいなものもやっぱり見えるし、うん、ちゃんと返事をしてる子とか、いや本当にそう、学ぶ姿勢がないとやっぱりレベルアップしないですよね、うんうん、そういう人にさやっぱりさ頑張ってほしいってこっちも思うからさ、ねえ、その入ってきた多分私とかチンタクが教えることとかも多分あると思うんだけど、うんうん、なんか教えてください頑張りますっていう人にやっぱりちゃんと教えたいし、そうだね、うん、その方がね教える側もこう気持ちよく教えられるから多分ね絶対その人にとっていいんですよ、ね、うん、吸収絶対できるから、うん、っていうのがすごいやっぱり分かったから、いやよかったよかった、うんうん、あとずっと笑顔の子とかねやっぱりね、うん、言われてたからね、うん、そうそうそう、そもそもね、最初に笑顔っていうの、そうそうそう、うん、まあ、ずっと笑顔を貫いてる子とか、うん、まあ、逆にその笑顔忘れちゃったけど発声めちゃできるようになった子とか、うん、得意なものがそれぞれなんか見えたなっていう、うん、よかったです、はい、よかったです、本当に素晴らしいボイトレをしていただいて、いやもう、うん、分かりやすく分かりやすく仕上げていただいて本当に分かりやすく仕上げていただいて、はい、そうですね、よかったです、はい、ちょっと仮で歌割りみたいなものもちょっと決めていまして、うん、はい、ちょっとね、この歌割りで歌ってって急遽やってもらったりもしたんだけど、うん、まあ、それぞれどれぐらい声が出てるかなとか、うん、あと声質とかね、なんかこのパートが合ってるかなみたいなものをちょっと決めて急遽振らせていただきました、うんうん、結構やっぱり難しい、早いし難しい曲なんだけど、うん、このボイトレでやったことをなんか考えてやるっていう、そうね、うん、今度はその最初に教わった考えるっていうところを、うん、今度はAメロとかにも応用してやっていくみたいなことをやってもらって、ね、まあ、最後に課題曲の発表があるんで、うん、まあちょっと時間はないけどね、うん、まあ、その中でどれだけできるか、はい、それにね、向けてちょっとボイトレで歌わりも決めさせていただきました、うん、はい、はい、というわけで、はい、このタイミングではパンカコフラガールちゃんが脱落という形になってしまったんですけど、本当にね、あの顔もちっちゃくてスタイルも良くて可愛い子なので、どこかで輝くことを祈っております、うん、そうですね、はい、多分ね、これからもっともっと頑張っていただいてね、はい、すごいいい感じになると思うんですけど、うん、すごいいい感じね、はい、すごいいい感じ、いい感じに、そう、すごいいい感じにふわっとしてるけど、はい、
引き続きじゃあ合宿審査の方続けていきましょう。はい、イエーイ。ゲーム